グリシャと出会ったのは20年前になるか。ウォールマニア、志願しなく壁門の目前に彼はいた。本当か嘘か、彼はなぜ壁の外にいるのか覚えていなかった。記憶をなくしていたのだ。グリシャ・イエーガーという名前と、彼自身が医者であること以外全て。私はグリシャに医者としての働き口を紹介し、この壁の世界のことを、そして我々調査兵団のことを教えた。彼は我々をこの壁の誰よりも賢く勇気があると言った。特別な存在、選ばれし者だと。そんなことを言われたのは初めてだった。確かに私は人と違った。自分の居場所を感じたことなどなかった。そう、壁の中は私には狭すぎたのだ。やがてグリシャは病から町を救い、医者として人々から信頼されるようになり、そして私は調査兵団団長に就任し、幾度となく壁外調査に赴いた。誰もが理解できるほどの偉業を凡人どもに突きつけてやる。そうすればみんなが私を認める。そう信じて、そしてあの日も。